って何や。よとなんか言いたいだけで言うてどうするの。お前言うやん。やっぱりダメでしたね。これダメでした、2回で終わったってどんな内容やったのじゃあ。辛いもんと戦うっていう。でもそんなに辛いもんが続かなかったんですね。はい。ちょっと1回目に気合を入れすぎて出しすぎたん辛いの。でも1回目がね暴君ハバネロと戦ってしまったでえらい一発目に辛いの来すぎたんで2回目がもう醤油辛かったんですよ。巨大醤油せんべいの出てきてでくそ辛いなてめえとか言ったんですけど、でも前の1回目の暴君ハバネロの方が辛かったんでそんなになんですよ。これいかんでいうことで、でもう3回目からはもう返信とかもやめていこうっていう返信しなくなったんですよ。1回目は確定で返信してたんですけど確定やだよな。完全に途中で見失いました。でも本当にウルトラマンコリアンダーっていうそれは2回で終わるわそんな。なんでですの。そりゃそうやろ。でもこのブームですよ。そんなもう韓国ブームか知らんけどそれはないやろお前。子供食いつかへんやろそんなもんね。子供が対象やのにこんなもん。そうですかね。すごかったですけどね。僕は面白かったんですけどね。辛いんかい。あれじゃないですよ。ウルトラマンコリアンダーがずっとそうなんですよ。もうそれはええわ。それは面白いわ。そうでしょ。内容が悪すぎるよ。ダムのそばで戦うんですよ。何してんねん。水すくってるのに。うわええのにな。もったいないな。そうなんですよ。でもずっとそれではね。そうか。何？辛い言うてんの。最後の。松本さんが広めているという白目占いとはどんな占いですか？まあこれで今度一本ね特番撮ろうかなとも思ってるんですけども。白目占いで。だいたい白目の具合で、白さ具合とか、白さの度合いで、まあなんとなくその人の歩んできた道とかわかんの？はい。じゃああなたがわかんの？そうですね。あなたの白目でですよ。例えばあなたを占ってほしい場合はね。あそういうことか。はい。じゃあちょっと何を見てほしいの？何を見てほしいの？じゃあとりあえずまあ年も年なんで健康運をお願いします。体の状態。そうですか。はい。じゃあちょっと白目してください。このまま白目見るんじゃないの？違う。自分のできる限りの白目をしてください。マジで？じゃないとどのぐらいの意気込みがあるかそれによっていろいろ変わってくるんです。はい。何してんのお前白目ってどうすんの？いや今もうてんねんお前の白目を。携帯かそんなんでわかんの？お前の白目から出るそういうものを俺の白目が受け取ってそして白目占いっていうものができるわけだ。あの状態であと50分かかるから。それはええわもう時間かかりすぎやわ。めっちゃ当たるで。でも50分やったら赤番組終わってるやないかそんな50分もこんなことやってたら。ちょっと見たかったんですけどね。
一つ全然関係ないんですけど言っていいですか、はいはいあなたの白目気持ち悪いですねなんか全然可愛くないですねじゃあお前ひどいっすねお前じゃあやってみようお前白目で可愛いやつおんのかバいやカ僕は白目でも可愛いって言われますよ老若男女に言われますやってみいな口ないのなあこういう口したら可愛いのちょっとやっていただいていいですか何を言うのちょっと白目ちょっとやってもらって気持ち気持ちが悪いわ白目やったら誰でも気持ち悪いやん1週間で12回はうどんを食べるという松本さんに質問です13回は食べるかなああそうですカレーうどんの汁を飛ばさずに食べる方法を教えてくださいまあこれはまあためになる話ですもんねそうですねこれは分かってればねこれもう本当よく飛ばしますよね、結局ねこれはね距離なんですよこれ格闘技と一緒例えば殴られるのが怖いからといって距離取ってたら余計殴られるんですよ怖い時はもう逆に寄っていくんですああなるほどねこれ殴られへんからねでしょ、カレーうどんも距離取るからなんですよだから飛ぶんですよだからもういきなり飛ばさない方法やん飛ばさないでしょつかない方法やんうめーっといきましょうよつかなく食べる方法やんもう巻いてもいいや痛いなんで乳首なんでカレーうどんの話の時乳首つかないように食べる方法やのにつかないように飛ばないようにでしょ飛ばないもつかないも一緒やねんもうここカレーついとるやないかでも飛ばないじゃないですかで暑いですからすぐ猫舌の人は何回もここだいぶしてから最後肌で冷ますからねおい店出たらドロドロやんけオーシャンズイレブンの1から10までを見たことがないのですがそれぞれどんな話なのか教えてくださいこいつ間違ってない間違ってないじゃないですかいや別にパート11っていう意味じゃないからオーシャンズイレブンはいや僕は見ましたよ全話ワンからってことワンから見ましたねあそら僕は見たことないし多分みんなも見たことないと思うあそうですかはい僕見ましたねマジっすか、はい最後はすごかったですね最後で11話はねすごかったっちゅうかまあ、はじゃあ教えてくださいよ1話はあれですよオス1話ってどういうこと言うオスオラオーシャンズいや僕やですか転校してくるですよ1話転校そうですオーシャンズがね時代はいつになってんの子供の頃から始まってるっていや違いますよオーシャンズが転校してくるんですよ転校って何朝じゃあオーシャンズが自転車に乗ってて坂道ブレーキが効かなくなるんですよでオーシャンズが「うわー誰が止めてくれ!」言うたら女の子とバーンぶつかって「危ないじゃないてめえこそ!」みたいなでまあ学校になって学校なので今日から転校生が入りたまえ言うてガラガラって言ったらおらオーシャンズあお前は今朝の言ってここから始まりでしたよねでそこから結局2人はどんどん惹かれていくんですけどねああそうなんですかはいそれ11までの間にどんな話があんのじゃあそれは万引き事件とか妊娠事件とかいろいろありますグダグダっとはしましたけどね8話ぐらいでそれどういうことグダグダってしたっちゅうの何偽オーシャンズとか出てきてそれはもうええなーってだいぶ本に困っとるなーって感じです偽ってわかるもん
夜道を一人で歩くことの怖さを生娘よりもよく理解している松本さんに質問です。夜道を一人で歩いている時に本物の魔女と出くわしてしまった時の正しい接し方を教えてください。魔女は怖いですよ。魔女はカエルにされたりしますからね。まあ話の中でね。だからあいつらに杖を振らしちゃダメですよね。まずパッと目を追った時点でもうあいつらはすぐに人をカエルにしようとしますからね。だからもう間を空けちゃダメですよね。もし道で魔女を見た時にすぐあいつら杖を用意しだしますから。あーって思ったら俺が魔女やったらもうカエルにされてるで。カエルになっちまえってバッてやられたらもうすぐドーンドーンってカエルですから、ね、もう今もうお前もうほんま全然こんなんですよ。だから聞いとけっていうこの話だ。いやだから魔女に会ったらでしょ。会ったらですよ。まず手を振らしちゃダメなんで、あどうもどうもいやどうもって言って、いやいやこの場はええよ、この場はええけどお前。でもこうしながらもうさっと逃げないと振り返りざま違うとこにゴミ箱にバーン行ったりしますから。ゴミ箱は帰れなかったりしますから。俺あれ乗ってん石垣島でね、グラスボートを。また沖縄行ったんか。知ってるグラスボートって。どんなんか言うて。まあそんな大きい船じゃないんですけど下ガラスになってんねん。あ、魚とか見える。魚とかうわ見えんねん。ほんでねおっさんがね今日はね松本さん言うてマンタが多分見れるんじゃないかな。マジですか言うて、ほんでうわー行って沖の方まで行ったんですよ。ほんならほんまに綺麗かったんですけど、そこで一回停泊しだしたんだよ。ほんならねやっぱあかんねん。よかっなるでしょね。ほんで下ずーっと見てるやんか。もうね真っ青になってきて、空より海より俺が真っ青になってきて、これねもうほんまにねうわもうあかんわ思って、あこう久しぶりにこれ中学以来ぐらい出すかみたいなもうとこまで来てたんですよ。ほんならねマンタや言うて、そのタイミングや。後輩とかも「兄さんマンタですか?」見ろやマンタびっくりしたと思うねん。こんな愛想なんや。俺が出たらみんなすごいはずやのにシラミですよ。人間は食べてすぐ寝ると牛になると言われていますが、それはどのような過程で牛になっていくのですか？それをなぜ知りたいのかって言われてそうですね。これはでもよくわかるでしょ。別に一気に牛になるわけじゃないでしょ。まあ一気になるわけじゃないです。過程があるわけでしょ、はいはい牛になっていく。はい。それ教えてくださいよ。もうこれも簡単、もうパッパッといきますよ。はい、お願いしますよ。まあこう、まあ横になりますね、食べてもう。ね。だから、大体、バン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 わかりやすい。あ、違うわ、こっちからや。どっちでもええねん。どっちでもええねん。もう別にそっちからでもええねん。ちょっと待って。どっちからでもええことはないやろ。いやいや、別にバーバーバーンってなっていくんでしょ。もうどっちでもええやん。あ、そうそうそう。バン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 や。こっち側から。バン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 。まあまあそうです。バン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 。なんでこっち行ってこっち行くんだよ。知らんやんけ。バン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 そっちバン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 
バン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 バーン遅いねバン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 いや気持ち悪いなやめよお前もうええわ今泣いただけでバーンその過程が気持ち悪いわお前ちょっとずつちょっとずつ一気になってくれよお前その音は面白いけどそういうことですよ分かってもらいましたうわー言うなもうそんな変わり方されたらな何がですのもし見てたらねいやもうでもその時はもうとしか言えないですもんいやこっちで見てる人がねその今どういうこと連れが急にバーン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 ってなっていくわけですようわーやないやでもそのワーが聞こえへんぐらい大きいよバーバババン結構でかい音やからねいやそれでもわーは言える大音量やからその時ピンポンって来ても気づけへんモニターだけこうやってバーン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 うわーとか言えるモニターではもうこうやってピザ屋がもう何回もやってますけどピザ頼んだんだよ腹いっぱいのくせに腹いっぱいお前腹いっぱいから虫になったんちゃうんかもうこれはもう言っていいかなって思うんですけども、いや違うんかなとは思うんですけどでももしかしたらそうかもしれないし、でも僕はまだまだもう言えやよ何やねん花粉症かもわからないし知らんわそんなもんどうでもええわそんなもん何やそれちょっとムズムズするよねいや本当にするよねってさ花粉症の人は今きついお前はないのそういうのがないですよマジでいやないですだからちょっとこの時期鼻がちょっとっていう感じないいやないないないあじゃあ花粉症やわいやいや逆にない必死なってんの必死なってんの完全に花粉症いや違うってねちょっと聞いてもらっていいですか何やねんなこれでもまあ僕は大丈夫だと思うんですけど、はい山崎さんおいおいおい山ちゃん山崎ちゃんどうしたの昴生君、ちょっと大変なんですよ何が大変あこの間言ってたやついやそうなんですよ勃起したら痛なるってやつ勃起したら痛くなるんですっていやええよう笑えるなまあ笑っていいんですけどこれがもうやっぱでも本人は気になると、なんか触った時に違和感があるからこれ病院行ったらねある日突然次の日になったら治る人もおるしそうなんやこれ以上ちょっとまた進行する人もおるけども今我々医者ができることは何にもないんですって言って思いっきり予算漢方薬渡されて帰ってきたなるほどねでもうそれを飲むしかないんですよなるほどでまあまあさもう子供もおるしね、もうええやんかって言うてでその日の夜にね飲みに行ったんですよ飯食いに行ったんですよ、本人いたってマジなんですよあそうなんやでちょっともうついてないなんで俺だけがこんな目に遭うこんな病気やとなんかね1万人か10万人に1人なんですってへえそうなんやなんで俺だけがこんな目に遭うんかが分からん言うて、いやいやもうしゃあないかなって言ってたんですよ。ほんならね別に笑かそうと思ってないんですよ。マジでやで、僕ねこれ以上ひどくなったらねもう虚勢しようと思うんですよ。虚勢って何やなんかもう切ってまおうと思うんですよ。あおやほいでねいやそこまではまだええやんか切ってどうすんねんっていやマジ笑かそうと思ってないで美輪さんみたいになろうと思うんですよ。なんでだってそうじゃないですかお前が切る言うてお前が切るからやんけ美輪さんは別にそういう理由で美輪さんになったわけじゃないしそうらしい美輪さんは2人いらんしそれで髪も染めてカチューシャ的なものもするって言うんですよちょっと俺もうおかしいって何言うてんねんお前って言うたらもう笑っといてください笑ってくれた方が僕ももう楽ですわいやそういうことじゃなくて真剣な顔で言うねんでシャンソン習いますああいう人イコールシャンソンなああいう人イコールシャンソンやねんほんでそれをやってたら僕だんだん霊感も出てくるごめんなさいねアホばっかりでいやまあそれがアホとは言わへんけどねまあ面白いからええやんか
幼少期はかなりのアメリカかぶれだった松本さんに質問です。そんな時期もありましたね。カーネル・サンダースの少年時代を教えてください。次から次へともう知ってますよ。え、マジ？知ってますよ。かなり年離れてますけど、誰か聞いたんですか？そうですね。僕隣に住んでたんですよ。だから僕が生まれた時中学生ぐらいでしたけどね。もっと言ってるやん。いやいや、あれ意外と言ってないんですよ。お前らね、すぐね、外人は老けてるように見えんねん。で、ヒゲ生やしてたら年取ってるみたいに思うねん。意外とそうでもないねん。そうですか。そう、そこだけは言うとくわ。すいません。はい。隣に住んでたんですよ。サンダース。あれは本当変わり者でしたね。あ、そうなんですか。はい。でもまあまあ、大したもんやなとは思いますけどね。それはなんでですね。もうね、子供の時からやっぱりもう見るもん全部こう指に挟んでこう上げてましたよね。とにかくなんか上げれるもんはないかみたいな。それはすごかったですよ。何や言うたら鉛筆全部こう入れてみたいな。本当に親に怒られたよ。親に「またあんたあげてんのかドントフライ!」でもね、それがやっぱり上げ続けることでね、まあ今はね。今はもうあれだけの財を成したわけですから。そらそうです。それはやっぱりね、だからみんなもね、もう親から何怒られようがね、一つ信じたことはやり続けることやなって思いますよ。隣に住んでたら仲良かったんやったら、よう鉄道でなんかしたりとかしたんじゃないの？いや、それはもう等しい等しい。もうピンポンピンポン等しい。もうええわ言ってもうやってんねんけど、おんねやろ等しい。衣係やって衣係をやらされる。何やこれ。だからその粉をね、粉を振らされるわけですよ、等しい。自分はな。そうそうそう。でそれを本人がこうやってでやる。本人がここしちゃうけどな、等しい言いながらあれチューごっつ見てますから。すごかったですよ。それはもう大したもんですよ。ちっちゃい頃からなんやな。そうですね。だからもうなるべくしてなったんじゃないですかね。あ、そうですか。もしかしたらみんなの学校にあげたがりの男の子。もうええわええわ。今ゴミの分別は燃えるゴミ、燃えないゴミ、ペットボトル、ゴムなど非常に細かくなっていますが、その分別されたゴミはそれぞれのどのように処理されているんですか？平本、真面目な話ですね。ねまあ簡単に言うと全部まとめて燃やしてますけどね。うんやないって。じゃあここで分別これ分ける必要ないのないやん。燃える燃えない。お前さ、別れたって最後は一緒に燃やしてほしいことってあるじゃん。一旦あの時は別れたけど、やっぱもう一回最後はあんたと一緒やでうちみたいなことってあるやん。ものすごいびっくりした顔してるやん。っていうようなことがあるじゃない。そんな夫婦いっぱい見てきたでしょ。いや、そら知らんけど。例えばね、それと一緒ですよ、結局は。いや、どのような処理をされてるんですかって。いっぺんに燃やしてんの。結局ね、分け取るみたいなね、やらしいことをされてるんですよ。分け取るっていうのはそれ誰目線のこと？え？分け取る衛生局ですよ。ちょっと一回分けてみようみたいな、燃える燃えんで分けてみようって言うたら、ほんまもうそんな絶対無理や思ってたんですよ。なるほどなるほど。言うたら、意外とみんな素直に分けよったもんだから、で分けました。瓶です。ああ、これ瓶か。缶です。缶もこっち返して。これ燃えるゴミです。オッケーオッケーオッケー。これ燃えない。オッケーオッケー。バサッブー。怒られんねよ。
休日はボンテージファッションで表参道にショッピングに行くという松本さんに質問です。そうそうそう。松本さんは初対面の人を一発で S か M か見分ける方法を知っているそうですが、それは一体どんな方法なんですか？これ僕分かりますよ。いやだからその方法があるの？ありますあります。へえ。めっちゃこれマジで。これはほんまに当たんのやったらすごいよ。マジでめっちゃありますね。ほんまに？はい。これは本当に皆さんやっていただいてもいいですよ。ただそれを見分けて何の意味があんねんっていう話ですけど。まあまあでもね、当てて。俺どっち？お前を今さら言わなあかんか。もう言うまでもないやろ。見分け方。ね、これはマジなんですよ。はい。人が多いとこに行くでしょ。それこそ本当に表参道とか、はいはい、人がうわーおる時にね、でできたらその人たちが向こうに向かってる時の方がいいですかね。その時に後ろの方から「おい!」って言うんですよ。ほんならね S の女とかはねこれマジです。ほんまかいな。でもね M の女はねほんまなんですよ。これマジなんですよ。やってないやろその実際。ほんまなんです。実際やってないやん。ほんまなんですって。いやもう絶対嘘やそれは。そんな。だからお前は M の女を求めてるわけでしょ。求めてるかどうか分からへんけど。絶対クラクションでもいいですわ。パーンって鳴らすんですよ。やっぱ S の女何よっていう顔するんですよ。でも M はパーンって鳴らすんですよ。何してんねん。マジやれへんよ。これはマジなんですよ。ほんまやっていただいて結構ですよ。いやだからそんなお前にやってないでしょ。お前が思ってるだけでしょ。いや実際やったらそうやった言うんじゃないでしょ。絶対そうですって。ほら分からへん。そう確証だから質問とかでも分かりますけど、コンパとかでも大体分かるんですよ。好きな食べ物何みたいな、好きな食べ物何みたいな、こういう聞き方するんですよ、わざと。ほんならね、やっぱりS の女はね、ほうれん草みたいな、何よみたいな。好きな食べ物ほうれん草のやつおるかよ天津甘栗ですもう完全にド M ですからもうバンバン投げたったらいいんですよ。お前。何を言うの？甘栗よ。甘栗青や青や。じゃあこうマジなんですよ。いやそれは信じられへん。なんで？いやお前実証してないやん。いや実証してますって。してないやん。実際やってみたこれけど。は本当なんですよ。じゃあそういうことで分かんねえ。ただパッと顔見てこの人はそうやとかいうのは分かる。これはやっぱ人間そこまで単純じゃないですから、奥が深いですから。なるほど。だから大体一番最初に分かりますよね。何が一番最初？一番もうね、話し込んでしまうとだんだんこう闇の中に入っていってしまうんですよ。なるほど。自分を取り繕ったりこう隠そうとして。隠そうとして、だからもうファーストコンタクトで分かる。好きな食べ物何？その言い方もどうかと思うけどね。本当に絶対そうですよ。ピンポンあるじゃないですか。ピンポンあれなんていうんですか、空港のピンポン。通るときに。あれピンポンしか言いようないよね。あっこでね、もう今うるさいじゃないですか。なんやカメラがいっぱいね、見てカバンの中まで調べて、おばはんがね、女の人に搭乗券お願いしますって言われてからそのカバンから出すわけですよね。なるほど。これで「はい分かりました」って言うて、そのショルダーバッグっていうんですかね、あれを持ったままそのピンポンに行こうとするんですよ。でお客様、もう当たり前やんか。なんでこれを担いだまま行けると思ったんかがもう分からんねや。それしゃあないな。でお客様言われてこのちっちゃいカゴみたいなところに入れて、でやっと通るわけですよ。でも僕はこのおばはんに怒ってるんじゃないんですよ、実は。その一部始終を見てたおばはんが全く同じことやってる。後ろで。なるほど。お前見てたやろ今。また搭乗券お願いします言われて、出してこれ担いでお客さん。それはムカつくな。でしょ。それはムカつくわ。アホばっかり。ねんもう。
スタバ行くでしょ、スタバ。僕スタバ行くんですよ、よく。一人で。一人でっていうかね、テイクアウトで一番ちっちゃい、本日のコーヒーの一番ちっちゃいののホットがたまに飲みたくなるんですよ。こんなメニューみたいなやつをパッて出してくるわけです。これって言うてるんですよ、もう。これって。でもう本日のコーヒーのホットの一番ちっちゃいやつをもう指さしてるんですよ。ね、ほら、はい、ホットでしょうか、アイスでしょうか。だから、これ。はい、ホットでございますねって言って、サイズは、だから、それや芸能界の虫キング松本さん、男がヒョウ柄にあんなに興奮するのはなぜですか？これはどうですか？いや、僕は別にないでしょ。ないです。俺もないんですよ。でも多いみたいやな。それに興奮するの？なんで興奮すんの？じゃあこれは俺も聞きたいねんや。っていうかむしろちょっと俺は不潔っぽいんですよ。あ、なるほど。なんかね、だってね、ヒョウなんてくっさいで。いや、ほんまは。いや、それはそうやけどヒョウ柄見てほんまのヒョウは連想せえへんやん。臭いとか。いや、まあそうなんですけど、僕はなんかあるんですよ、トラウマが。そういうトラウマあんの？ヒョウは臭いっていう。あ、そう。それはもううちのおかんの口癖でしたからね。あ、そう。あんたもう早起きや、もう朝飯も食べんとよういけるな。それ何が関係あるの？何？ヒョウ柄とおかん。いやだから言うがな今から青かあんたはと、早起きな。もう朝飯も食べんとあんたよう昼までと持つんかいな。ひょう臭いで。でも分からんなりにも僕の考えですよ。僕の考えとしましては、やっぱり男っていうのは強くなければいけないという感じがあるわけですよ。そして強いもんをなんかこう懲らしめたいみたいな強いものより上になりたいみたいな感じがあるんですよ。だからひょうに勝ちたい、ひょうに乗りたいみたいなね、ひょうを抑え込みたいみたいな、おそらくね。それはまた興奮と違うんやろ。ただあれゼブラ柄みたいなのもあるじゃないですか。あれは分からんのですよ。ゼブラは弱いですからね。なるほどね。そのゼブラに勝ちたい、俺がヒョウになりたいと思ってるわけです今度は。これが分からないでしょ。だからそのなんていうのかね、結局ね、前世から来てるんやと思うんですよ。お、これどういうことや？前世から来てる。前世がそのヒョウと敵対するものだったんですよ。それを見て興奮するやつはね。だからその前世っていうかあれだよな、狩りの民族だな。狩りの。でも我々みたいなそのゼブラ柄を見て興奮しないのはやっぱり農耕民族なんですよ。なるほどね。だから僕らは逆に白菜の柄とか見た方がうわーってなるわけ。白菜のパンツとか白菜柄パンツとか見たらうわーなるわけですよ。いや、もし見たらなるやろなもし履いてたらね。もう脱がした後もずっと見てますよあんまりこっち興味あんまりこっち、あんた私こっちやで言われても何を言うとんの。農耕民族とそのなんや狩猟民族や、の違いやと思うんですよね。だから我々は農耕民族なんですよ。いやでもだからそのなんや興奮するやつはおるわけや。ほんだらそれに対してね。そうやねや。うわヒョウ柄や。ヒョウ柄や言うてね。自分なんかヒョウ柄とか言って入れてたんじゃん昔。あ、携帯にね。それは何？いや分かりにくくなるからね。何が？名前で書いてるとね。それヒョウ柄の服着てたんや。着てましたね。ヒョウ柄父とかああ、ヒョウ柄でもその父とかまた全然違うんですありますね。それは何？父がでかいってこと？父がでかいいわゆる野球選手でもね、なんとか兄、そういう分け方をしないとこうね分かりにくくなりますもんね。なるほどね。ただヒョウ柄って呼び出さなあかん時とか
ボイス反応その時に「ヒョウ柄父」父言うてるやんけっていうのヒョウ柄だけしか出えへんかったら「ヒョウ柄父」っていう最近浜田さんの奥さんとグアム旅行に行ったらしいですね。その旅行の話をぜひ聞かせてください。お願いします。まあいつこのハガキが来るかなって俺まあ週刊女性しかり朝日芸能しかりいつスクープされるかというドキドキしてたよ。ドキドキしてたし密に連絡が取り合ってお前何ちっちゃい声ちっちゃい大丈夫やねんな大丈夫やねんなだから結局まとめると大丈夫やねんなお前それ自分の女とやってたやろ。違うそんなんはありましたよ。あ、なるほど。まあでもまあしょうがないですね。面白いわわかるわそれ。まあそれは大丈夫やねん。正直ガキのオープニング撮ってる時も電話はありましたよ。あ、そうですか。でこっちでお前を気にしながらうわ旦那おんのにこれ大丈夫かお前やってましたよ。そうなんです。それはガム行ったんですか。まあ2日目からご参加いうことでちょっとハワイに行くと見せかけてみたいな。なるほど。はいさっと来たみたいです。なるほどね。それはすごかったですよ。かなりなんかねこうやらしい話こういうなんかこう危険な恋というか危険な情事っていうのは人を燃えさすもんですよ。あ、なるほどね。だからあんなにも抱いてって言ってしまったんですほとんど抱いてしか言うてなかったようそやお前もう抱け何回言うねんお前。松本さんは童謡のタイトルを全て知っているそうです。ああ知ってますね。今から挙げる童謡のタイトルを全て当ててみてください。ああ簡単なことじゃないですか。カラスなぜ鳴くのカラスは山に。これなぜです細かく言えばなぜ点々点いや、そんなんいらん。フォーエバーなんでや童謡やん。ほんまやっちゅうねん。違う。いやほんまやっちゅうねん。いや俺はなぜって聞いたもん。誰にやねん。いや先生に幼稚園の先生になぜフォーエバー行きまーすフォーエバーちゃうっつうの。これ7つの子ですよ。あ違うどっちが正しいかな。おかしいやんそれ。調べたらええかなじゃあもし間違ってたら何でもしたらアホ調べて。でもはせえへんけどもや調べてや。まあちょっとぐらいのことやったらするがな次行くで。うさぎおいしかの山。これなんちゅうタイトル。愛人フォーエバー細かく言うふるさとやんけこれは。違うわアホ調べて最初7つの子今のふるさと。ここのスタッフが何が分かるいう話もっとちゃんとした証拠見せろっちゅうねん。証拠見せろや。作家全員並べやここへ。構成作家ここに並べや。調べたんこいつらや。どうやねんその辺どうなっとんねんこれ俺らが調べたんちゃうね何誰が調べたん。誰が調べたんや。ディレクターが調べているはずだよ。ディレクター集まれ。ディレクター来いやほんでええんかお前らみたいなもんが。よっしゃじゃあピンタやどっちやねん。カラスなぜ鳴
なくなる。カラスは山に。これ7つの子。ほら、おてんの。お前何のシミつけてんの。何を食べたんや。人が仕事してる間に何食ってんねんお前。うさぎおいしい鹿山、これふるさとおてんの。ふるさとどっちや。ふるさとです。なんでお前がそんなことが言えんねん。頭も薄なってきてるくせに。裏原の隅田川っていうのがあるんですよ。はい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 。これ最後。はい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 。これのタイトルじゃあ教えてください。そこらまだそこには出てきてないね。この後どうや。上り下りの船人が船人村人船人どっちどっちや大人がいっぱい揃いやがってピシッとせピシッと秋のうららの風が上りまた戻るんですよ。下りで愛しさよ。タイトルは愛しさよ。このタイトル何。花なんでだかお前がそんなことが言える。なんや番組当初俺えらい太ってアホが最近銀行や証券会社など多くの金融機関が経営破綻していますが、ここからです、自分のお金を安全に守る方法を教えてください。今は本当銀行に預けてても何が起こるか分かりませんよ、これ。誰やねん。いや本当に一昔前はねそれは安全やったわけですよ、ところがこんだけバタバタこれ銀行がこれ倒れていくだよこれねえ誰やねんだから。たまったもんやないと。それは守りましょう。自分の金は自分で。これはねやっぱりね槍でしょうね。槍で守るしかないですよね。痛い地味に痛い。ガム取ったやろお前。ガム取ってへんわ。取ってへんわ。いつも来るなお前は。万引きばっかりしやがって。金を守っていかなあかんねん。自分で自分の金をね。みんなどうしてるんですか。みんなどうやって守ってんの自分の。お前らなんで喋られへんねん。死ね帰り死ねお前。帰り死ね言われてんの。2種類の違う風邪薬を飲んで死ねお前。何やそれ。わけわからん。なんやある意味山崎より立ち悪い。なんそんな切れてんのちゃんと。いいですか。ハガキを持ってるわけですよこの番組で。そのハガキをお前が読んで俺が答えとんねや。そうや。それが何や。答えをちゃんと出せ。槍で守る言われてんの。それのどこが悪いんじゃこら。死ねお前が死ね。コンプレッサーに巻き込まれるお前。コンプレッサーなんかお前巻き込まれるようなもんちゃうがな。ちょっと賢いかま今さっきぐらいからテレビもしかして帰ってきてああ鍵始まってるってパッとつけたらまっちゃんなんで切れてんのってみんな思うな。切れさした側の問題はどうなっとんねんちゅうとんねん。切れさした側お前らが悪いんやろが。なんでやねん。死ねお前ら死ね。名刺いっぱいもうて名刺入れパンパンになれよ。俺は人のためになることをここで言おうとしてるわけでしょ。それを君ら聞いて納得したらええだけの話や。これは我々が反省せなあかんとこや。みんな一緒に謝ってごめんなさい。ほんまどうもすいませんでした。オッケー。ちょっと葉巻持ってこい。なんでや。そんなんいらんわな。
いらんのかい。それほんならお願いしますわ。よし、わかった。よし、じゃあ言うたろう。お願いします。金置きん、喋る時に話すな。もうそんなんやったら売れへんで自分が。頼むわ。お願いします。ほんまもう、お前らほんまアホやな。アホです、アホです。すいません。お願いしまオッケーオッケー。なんやなんや。す。自分のお金を自分で守る方法。そういうことそういうこと。そういうことはね、やっぱりね、銀行なんかにも預けてられへんねん。ああ、今現状下ろしましょう。貯金全部下ろそう。貯金下ろしましょう。ねみんな下ろそうぜ。そして自分の家にお金は置いときましょ自分の家にお金置いとく。うね。それでも泥棒というのは今度あります。なんや空き巣とかいうのもございます。やばいやばい。そういう旅行に出たりするからね。いらんこと言わんでええねん。いらんことあんま言うなよ。どう守ったら。どう守んのが一番ええかっちゅう話や。いやだからそれがポイントなんですよ今日の話のね。そうそこがポイント。守り方。守り方なんです。例えば机の上に置いとくね。机の上に置いとくんですか。例えば言うたんちゃうんか。すいません。そうです。そうです。疲れさせる。そうです。いや普通ほらどっかへしまっとけとかそういうことかなと思ったんですけど、どこまで行くんですか。ここでそない歩きたいから言うて。なんやなんや。帰ります。カッチンと使帰りましょう。もうごめんもうないから。あんまり抵抗してないでしょ。待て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 。ちょっとめっ話しちゃすんなり生きてるから。あのな、こいつが一回言い出したらずずっと手出してるでしょ。俺はここに残ってやりたいよ。もうこいつが帰ろう言い出したらもう言うこと聞かんねん。めっちゃ出たって。めっちゃ出てるって。いやマジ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 。お前今それなヒゲでいまいち分かりにくいけどな、もう俺のこの位置か、うわちょっと拭いとけって拭いとけって。まあでも、休みの日には一人暮らしの老人の家を訪ねて回り話し相手になったり身の回りの世話をしているという松本さんに質問です、親が死んだ時まず最初に何をすればいいんですか。まあ例えばなんていうんですかね、この収録がね、こう終わった時にですよ、こう収録終わった時にバーッとスタッフがバーッと浜田のとこに来て、浜田やなお前、浜田のとこに来て、で浜田さん、たった今、お父さんが亡くなりました、って言いますよね。それ言われて俺が何やったら分かるわい。なんで言うたやつが笑うの。ってなった時にお前はどう動けばいいのかっていうことですよ。あ、どう動けば。そうまず何をしてやったらいいのかっていうことですよ。難しいな。それはねやっぱり僕は思うんです。大きな声でお父さん呼んであげてください。お父さんわかるか。今僕お父さんと言いました。でもそのお父さんでは誰のお父さんかわからないから、君のお父さん源五郎。ケンゴロウや。分かってて言うなお前。源五郎。源五郎じゃない、ケンゴロウや。お前それ名前がおもろいから大きい声で言うてるだけじゃん。なんか俺そんな気したわ今。俺第三者でも親父ケンゴロウやねん言うから笑ってまうもんやっぱり。源五郎と。前のお母さん何やったっけ。うち信子。信子さんね。の走りですよ。第一人者ですよ。そんな付け出しいらんねん。先駆け的存在ですよ。ね、その信子さんをやってましたねえ、今の上限値段決めたのもあの人ですから。あれですよ。何？業界用語というか芸人用語とでも言いますか、はい、まあお客さんがなかなかそんなに笑わないというか、笑ってもこう持続力がないというかね、ははははみたいな感じのことを、はい、僕らはまあ今日の客が重いな、みたいなことを言うんですけど、はいはい、今日の客は重いですね。もう言うたや最初。
なあお前今日ない油ぎっしゅやぞあかんあかんそんなもんなんかテカってるいや吹いてきたっちゅうの。なんかえらいテカテカしてるなあいつと俺は水と油やでって言われた時に絶対お前は油の方にされてるんだよほらなそんなお金間違うたそんな面白いはずはないねん今のなんかはいやいやそんなこともない。とっさの割にはそこそこうるさいねん。うるさいねん。まあまあいろんなことがありますけども、頑張ってそうね。やっていきましょう。ああそうや。なんですか最近はえらい怒ってるらしいですね。誰がやねん。何も怒ってないがな。三子師匠愛人問題に何か言いたいらしいんですよ。珍しいことでねあんまり本番前は話しないんですけどなんか浜田が寄ってきて今日は俺三子師匠のことで言いたい俺に時間をくれとそんな2時間欲しいそんなに時間あげられないですけどじゃあどうぞ。いや何も言うてないやないか。何もないんですか。ええがなそんな水ほっといたら。あそうですよね。まあこれはええんちゃう。もう三さんの話はもうほんまにこんなもん使えないし。こんなもん使えない。いやほんまマジで。はい。まだな郷ひろみのことについてね。何がやねん。3時間欲しい。三時より1時間多いんかい。僕わからないです何があったんですか。いやいや別に。いやもうね芸能話はもういいじゃないですか。まあね。客も暗いし。はい。全部入ってますわ。本当にもうねなんか下げすんだようなブルジュア階級みたいな目で芸人を家に呼んだ。もううるさいなもう。今日はさ芸人を見てきたんだよ。そこはなまったらあかんやろ。関西芸人を今日は見に行ったんだよ。つまらないね芸人は芸人はダメだねみたいな感じですよね。今日でも遅れてきたのはこれはっきり言うてこの人ですよ。なんでそういう時ブーイングがあるの。逆の時はいつもブーイングがあるくせにこいつはまだしたらなんでや10万円5万円運命の分かれ道やない。こういうのええねん。早いテンポがええねん。今の芸人はやっぱ早い方がいい。なまるなっちゅう。遅れてきたやないかお前も。遅れてへんがな。遅れましたよ。だから遅れてへん。何時に起きたんや。1時。何やそれ中途半端な時間。しょうないよ目覚めたら1時やったんやから。憎たらしい。1時に目がパッて開いたんや。気持ち悪い。なんで気持ち悪いね。何1時に目開いとんねん。サ寒ない寒ない。ブまぶたがな上にふわっといったんや。いったな。これがこの薄い皮が上にふわっと上がったんや。ふわーっと上がったな。それで起きたことが自分でも分かったんや。ちょっとびっくりしたけど。こんなもんかい。今日はねなかなかね本当に頑張らないと寝首かかれますよ。いや大丈夫やってなんでやねんな。僕は好きですけどねこのぐらいの厳しい目で見ないと。俺厳しいとは思えへんけど。いや厳しいと思いますよ。そうだってこのまま団体移動して他の番組行ったらその番組潰れるよ。それで平気なのはキンキンぐらいですよ。まあおしゃべりが過ぎたようです。幼少時代をジャングルで過ごしながら、はいはい。一度も怪我や病気にかからなかった松本さんに質問です。これは不思議。夜寝ている時にお蚊に刺されない方法を教えてください。ああこれはちょっと季節外れの話ですけどね。あまあまあね。そんな教えたってよ。蚊になぜ刺されるのかっていうことをね、考えてみたら分かると思うんですけど、結局選択肢が多すぎるっていうのがあるんですね。どういうこと？例えばあなたのこう体ありますよね、これまあ蚊にすれば、ここを刺しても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 一緒なわけですよ。ここを刺してもね、
だから皮刺し倒すわけですよ、美味しいところを1個だけにするんですよ、ここに美味しい蚊が美味しいがあるところを一点に集めるんですよ、ということは蚊はここを狙ってきますよね、でも蚊は1匹じゃないから取り合いするわけですよ、ここを、でもどうでしょう、あなた中華料理屋さんに行って、めちゃ美味しい北京ダックが、5人で行った時に1個しかなかった場合、どうぞどうぞ、どうぞどうぞ、結局誰も食べない、遠慮し合って僕ものすごい今いいこと言うてるでしょ、いやほんで何それを利用するんですよ。だからどうしたらいいの、刺されへんの。美味しいところを1個作るんですよ。どうやってえどうやって作るえどうやってもっと大きい声で言わんと。どうやって作るの。どうやって作るの。美味しいとこどうやって作るの。どういうこと。いやいや美味しいとこ作ったらいいんでしょ。美味しいとこですよ、それはどうやって作るか言えへんかったらみんな防ぎようがない。さあそれやそれ分かれへんや。えらい答えになってもうたな。だってそれ分かれへんや。刺されへん方法自分知ってるからみんな聞こうとしてんねや。知らんねや刺されへん方法なんて。何刺されへん方法知らんのでしょ。知ってるやん、言うてるやん。でもやり方知らんやん。知らんやん。ほなあかんやん。知らんやん。あかんやん。そこまで俺責任持つの。当たり前やんそんなもん。なんて。誰も美味しいとこ作るなんていうことすら知らんかったんやね。分かったじゃあ言うわ、まずいところをいっぱい作っていくんですよ。それはどうやって作るの。それは知らんやん。それやったらあかんやん。あ、分かった、オレンジ味にするんだ。だからそれどうやって作るの。オレンジ味をどうやって作るのってそれオレンジ味やで。作られへんやろ。作られへんな。言うたらあかんやん。作られへんかったら言うたらあかんやん。やっと気づいた。作られへんのに言うてもうて。元国際線パイロットの松本さん、はい。飛行機が上空に行って自動操縦になったら、パイロットは何をして過ごしているんですか。まずパイロットになるには、はいものすごい訓練とあかあそらそうや学校に行かないといけないんですよ、はいはいはいで学校でどういうことを教わってるかっていうことを、まず僕はみんなに言いたいんだけれども、操縦の仕方かっていうとこれはもう大いにノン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 なんですよ。操縦の仕方ならへんかったら飛ばされへんいや操縦の仕方なんてほとんどスイッチ一つ二つのことなんですよ。それよりもパイロットに一番大事なことは何かと言いますとね、安心感を与えることなんですよ。ああこの人になら運ばれてもええわと客がかいの。思えるような人間にならないといけない。ああなるほど。ええ、まあ乗り込んでその時は緊張感もありましょう。あそらそうパチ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 何してんの。スイッチパチパチやりますわ。でこれを最後にこううわーんと引きますわな。なもううわーっと言いますよ。でこれを早いな。まあいろいろありますよ。簡単にねまあいろいろありますけどこれガチンガチンやるじゃないですか。まあその延長コードとかもガチガチやって延長コード。それ知らんねやから言うな。でガチンガチンやるじゃないですか。ほんでこっちではカチンカチン。それ何してんの。こっちつけてんねんからこっちなんで外すねん。つけてばっかりやったらあかんやろ。外すことあれへんやろ。今から飛ばなあかんのに。でまあうわーっていくでしょ。で上行ったらまあ普通に戻すじゃないですか。わかるでしょ。いやわかります。であとはもうやることないわけですよパイロットとして。いやそうやな。もうじゃあそっからがどういうことかっていう。だからどう過ごしてんの。国際線とかなってきたらこれがまあ20時間ぐらいありますからね、はいはいはいこれどうすんねんいう話ですよね。いやそれ教えたってくださいよ。どう過ごしてんの。まず僕は見させてもらったことありますよ。あそうですかずーっと最初から終わりまでマジで。マジでありますねまず彼らは帽子を後ろにしますね。腕相撲やなこっちは奥でしょ。いやいや帽子を後ろにしてものすごいリラックスしますね。でここのもパシッパシッいや取らんでええやん別についてるだけやろ。取るんですよ。これ決まってるんですよ。パシンパシンって取ってで2枚合わせて棚に入れますね。飛行機のコックピットにこんな棚がある。僕はそういうのをこれから教えていこうと思ってる。ああありがとうございます。ええほんでどうすんの。何がですか。パイロットはどうしてはんの。まずものすごい
緊張感が走ってたわけですから今までねそう飛ぶまでねだって何百人の命を預かってたわけですからそらそうやその緊張感から来る落差っていうものは、もうそれはすごいもんがある、はいはいだから上行くともう帽子も後ろにしてますし、ああやるねこれもだから取るわね取りますし、で上着も脱ぎますよねで上着脱ぐならこれ取らんでええやんけって思ったんやけどその時はもうキッて睨まれたからでまあかけましてでまあこう全部バーッ取ってもうカッターも全部取ってなんで脱ぐの？緊張感から解き放たれたいからほんでもう全部取っていきますよなんでブラジャー外すの？ブラジャーじゃないんですよそれパイロットのベルトなんですよブラジャーに見えますけどね見えたらあかんやん見えたらあかんやんでもこう外してカップを合わしてくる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 でもうこうでしょ何してんねんコックピットのところに足乗してここんだけのパンツ履いてんのうもうピンピンやって丸々輪っかが2個できますからでこれもおい引き出しかいブラジャー引き出しちゃおうかしてそれで大体1時間かかりますから全部取んのにあともうこれもやる何してんのクレンジングかクレンジングもするし機長は顔色は寝る気やんいやものすごい安全を預かってる顔色やないとあかんから普通は寝る体勢やろその頃ですよ大体その頃にもうコンコンってスチュワーデスが来ますよああなるほど機長と誰市長機長そろそろお願いしますって言われますよそろそろお願いしますおいおい言うておい全部脱いで座ったとこやんほら我慢しとけよもうすぐやったらもういいやんもうやめよ帽子もかぶってで帽子も前にしてほいでこれを刺してこうシートベルトのライン刺してでこれ刺したやつ抜いてほいでこれを戻すこれだけのことですけどねこれが機長の一日お前20何時間あるって言うてんまあ10時間ですねどっからどこまでが10時間やこれも終わってボッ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 やってふわっとついてタバコ1分セーラムライトをこう1本泣きながら吸うじゃないですかなんで泣くなんで泣くねんなんで泣くねん泣かんでええよねロマンチックな絵やんかそれはすごいロマンチック何回も見てるわお前初めて運転したんちゃうやろでだから僕はこの番組30分番組ですしそれはかいつまんでやってますよ本当はもうこんなんでももうそれでも抜けてるんやから10時間はかからんやんいやベリベリ痛いんやったらやめたらええやんこれを這うことぐらいが痛いんやったら乗ったらいかんやんでそう終わってこれでしょ、ね、泣くじゃないですかほな猫がピョーンと飛んでくるあんただけだよみたいなあんただけは裏切らないねとか言うの誰やねん何してんねんあんただけは裏切らないね何してんねんもう寝てる人が何や何を見たのかな機長機長は松村あんただけは裏切らないね
うちの犬は車に乗せると窓から必ず首を出します。はあ、はあはよういますよね、うんうん、危ないから怒るんですが絶対言うことを聞きません、はいはいはい。彼らはなぜあんなに首を出したがるんですか。ああ、そうですね、よく見ますね。動物はまあそうですよね。犬のこと詳しいですもんね。犬のことは僕はもう本当詳しいですね、犬が何で動いてるかっていうのも分かってますからね、まあそれはいいんですけど。いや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 何俺の仕事いや何ちょっとしたとこ引っかかる。何何で動いてるってどういうこだから犬にも心臓がありますよね。と。はいはいはでその心臓がありますけど、その心臓がどっこどっこ、こっちねどっこどっこなるんでしょ。この心臓が何で動いてるかっていうことも僕ぐらいになればもう知ってるってことですよ。そして犬は僕が知っていることを犬も知ってますよ。い。これは面白そうだ。もうええわ。だから犬はなんでこうやって歩くか。何やねん。え？いやもうええわ。もう何やねん。分からん。どうしてほしい。そう、いっぱい愛してほしい。離さないでほしい。やっぱ車の一番上っていうとね、何やと思います？なんなんやろさ、ロールスロイスとかほら、僕はやっぱり最高級車、一番の最高級車っていうのはジャガーやと思うんですよね。ねえそれ、お前わがが乗ってるわ、乗ってるバカじゃないの。それでね、ジャガーっていうのは前にこんなんがいるんですよ。でね、あのエンブレムがジャガーのそう印じゃん。だんだん近づいてきましたね。犬は忠実心がありますから、うちのご主人様をジャガーかと思わしたい。どんな国産乗ってる主人でもジャガーと思わしたい。犬は思わしたい。一庶民の松本さんに質問です、はい。相方の浜田さんの資金源を教えてください。何や思っとんねん人。仕事してますから、吉本からギャラをもらってます。そうなんですよ。もちろんそれはそうですよ。でも、僕はこれが本職です。今僕がこれがね。そしてあなたは副業じゃないですか。君面白いこと言うな。面白いじゃなくて、何か言うたら君ほらなんかカバン見せないじゃないですか。カバンの中。カバンの中見せないじゃないですか。いや見せないもん。ポロッとな錠剤みたいなの入ってたりする。ね、減ってたりする時。もうな、とか言うな。話でけへんわ。スーパーカーみたいなの乗ってるじゃないですか今でも。乗ってないがな、スーパーカーなんかに。007みたいな車乗ってる。乗ってないっちゅうねん。なんかボタン押したら前からなんやろこれ。木切るやつみたいなの。マカロンやないか。あんな車やっぱ買えないですって、普通の仕事してたらね。何千万ですかあれ。いやいやいや、そんなことあれやな。帰り触らしてもうてみ。なんで触らなあかんの。すごい大理石風。大理石ではないよ。でもそう大理石風。なんでやねん。ものすごい車乗ってるじゃないですか。ん。いや別に何を言ってるんですか。何自分今2台持ってるやんか。2台持っている？2台？車2台ぐらい持ってるやろ。1個も持ってないですよ。僕普段も裸足ですよ。いやお前が普段裸足はどうでもいいねん。足の裏カッチカチやもん。バンバン走ってますからね。いや2台も高速は乗ってますけど。乗られへんわ。いやなんとかもうあんたぐらい速いならええわ言って、あんたぐらい速いならええわ言って、高速のおっさんが言うてたもん。
全部のおっさんがこんなもんつけてへんやろ。お前が通ったおっさんがたまたまつけてたんやろ。こうやってあ、間違ったら早いからええよ。本当にバンバン一回オフィスに取られたことありますから警察に呼ばれて。カメラですよ。カメラですよ。制限速度を越したら光るようになってる。そうですそうです。光った。いや警察に呼ばれましたもん。もう去年の夏ぐらいですけど、僕知りませんって言うたんです。僕そんなん知りませんよ。何を言うてるんですか。どこの世界に高速マジで走るやつおるんですか。ましてや走ったところでなんで映るわけあるんですか。パン見せられたら映ってた。びっくりしましたよ。ペンダントキー胸もざっくり開いてましたし、いや何を着てんねんお前。走ってる時にバスローブですよ。急に風呂上がりに走りに行った一回事故ありましたけど。どういう事故。おが守られたんですよ。いや君はサワー走ったんでしょ。走ったの。どういう状況。前急にもうちょっとよそ見しましたから、前の車止まってんの知らんかったから、あーって僕は大丈夫だったんですよ。止まったら後ろからカーンで寄せろ寄せろいうになって、俺も寄って。お前はそうなんじゃねえ。お前普通に行ったらええやんけ。いや一応車感覚やから。いや向こうは何もなってなかった。向こうはへこんでましたよ。でも向こうが悪いじゃないですか、後ろからやから。でももうええわすいませんって言うし、なんか苦学生みたいな子やったから苦学生が高速飛ばすのか。いやいや俺もちょっとケツあんま光ってなかったからごめんって。長い休みには気の合う仲間と命がけの冒険に出るという松本さんに質問です。シベリアの奥地で見つけたという毒キリンの生態についてそろそろ教えてください。僕出会いました、はい毒キリンに。見た目はどんな感じなんですかね。普通のキリンとあんま変わらない。普通のキリンっていうのは黄色地に黒点じゃないですか。いやまあ毒キリン逆なんですよ。黒地なん。黒地に黄色点なんです。あこれ分かりやすい。あ毒キリンや。そうそうそう。ねこう点の部分もねよう見たらね毒って書いてる。いやただなんで毒キリンなんですか。噛むの。噛むの。それはもう甘噛みですけどね、噛んできます。甘噛みやったらお前毒関係あれへんわ。いやだから余裕なんですよ向こうは。いや余裕でもなんで毒は行かせてないからそれ。甘噛みやったら。いやいやだから本当の怖いヤクザってあんまり「うらうら!」とか言わないでしょ。言わない。いい加減にしなさい。あれと一緒なんですよ。いやだからほんなら毒持ってるかどうか分かれへんがな。ずーっと何に対しても甘噛みやねんやろ。いや死んだやつはおらんわけやろ。ガブッとかいやいやだから何にもこっちから攻撃仕掛けへんかったらそんなガブッとは来ないですよ。噛まれたら死ぬんや。死ねへん。毒キリンが言ってるやんけ。アホかお前は。食べたら死ぬんですよ。どういうこと。キリンをそんな。だからフグと同じ毒ですよ。いやそんな見た目の肝があかんねん肝が。そんな見た目のやつ食べるか。黒字で黄色なの。毒って書いてるんですよ。そんなもん食べるわけないわ。ほんな死んでるやつおれへんやんそれも。青か。普通のキリンと一緒で草とかそういうのも食べるわけ。それは食べますね。甘噛みですけど。甘噛みやったらいいお菓子になるがな。だからいつもいいは痛いですな。シクシクしてるでしょ。消化は悪いでしょ。ふわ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 。人間はくすぐられるとなぜ笑ってしまうのでしょうか。ねしてね笑えへんやん。聞け言うときますけども、僕は笑わないです。くすぐられても。今さっき笑いませんでしたね。はいはい。
みんなそれぞれ生まれてくる時に使命があって生まれてきておりまして、いいですか？難しい話ですな。難しい話です。僕は人を楽しますという使命があって生まれてきております。そりゃそうでしょ。だから僕は笑わないです。そ笑わせる方であり、う。でもさっきから喋ってる間にカカカカカカ言うて何回でも見てるけどな。いや、気のせいですかね。だから僕はあれ何や、僕は笑わせ屋です。何や怒ってたんや。そんな一番腹立つねん。笑いこらえてんのかな。僕は自ら笑うことっていうのはありえないんです。あ、そうなんや。そうです。今日は一番今までの冬から。あれいやこんな怒られてんの。供給なんです、僕は。需要と供給なんですよ。ね、僕はもう笑わし専門。そのままやな、なんか。何のひねりもなかったな、今。笑わし専門。なんでたまにそんな怖い顔するの。違う意味の。もうこっち笑いたいんちゃうの。仕方ない使命ですからね。なんだってなんでこんなことすんねん思って笑うかなと思ったんですけど。もうええ時間ですよ。あれふへへって。ふへへって。ちょっと涙出てきてますよ。笑いなあれ。松本さんはよく女の子に可愛いと言って抱きしめられるそうですが、僕は一度もそんなことがありません。どうすれば松本さんのようにキュートになれるんですか。男はね、男の魅力な、僕が今日聞きたいのは男の魅力って何ってことやねんね。それはあなたがよく言ってるなんかワイルドさとかそういうことじゃん。はい、ワイルドさもあるでしょうし、優しさ、それから、なんていうんですかね、やさぐれ度。やさぐれ度。何ややさぐれ度。やさぐれわからないですか？やさぐれ知らないですか？いや、どういう状態なんですか、やさぐれ。あららら、やさぐれを知らない。やさぐれを知らない。教えてください。だから説明しましょう。やさぐれ度っていうのはなんていうんですかね、こうだらしないね。違うんですよ。なんでひばりみたいに。言葉で言うと、そうなんですよ。今あなたが言っただらしなさ、はいはい。
これもある意味のやさぐれ度なんですよ。あ、なるほど。でもきっちりした男っていうのは、やっぱり女は私がいなくてもいいのねってなるわけですよ。ああ、そうかそうかそうか。日野翔平の理論ですから私がおらな、この人私がは。おらなあかんっていう思いをさせなあかんわけ。ただ僕なんかは本当は完璧なので、あえてわざとやさぐれ度を出していっているのがあるわけです。出してます？はい出します出します。もう感じへんけどね。感じないでしょ、で普段ねは感じないですけども、家に例えば来た時に、やっぱこの人私がしとかんといかんわっていうね。家ではもうやさぐれ度めちゃめちゃ出してる。めちゃくちゃ出してますどんな感じなんですか、家では。で例えば家帰って、これ冷蔵庫パッと開けるでしょ、はいはいはいでなんか飲み物パッと取ったらもうそのまま開けっぱなしにしてそんそんなんやさぐれ度なんか。ほんならそれを見てた女がもうこうジャンって出てくるわけ。そらじゃんっていう冷蔵庫やからね。そうまあまあそういう思いにさすわけですよ。そういうのはなんかだらしないとかそういうことじゃないわけや。そうですよこれはやさぐれ度になんねや。そうなんです。これトイレ行ってババしても流せへん流かった。せへんかったりするわけですよ。もうこんなんほっとけないじゃないですか。なんで流せへんの。それはあえてですよ。やさぐれ度を出してるわけや。やさぐれ度を出してるわけですよ。だからもうすんごいですよ、うちはもううんこがもう。いや誰かが流してくれるまでほったらかしなん。そうですよ。その上からまた次の日もババコティッシュ1枚置いてね、こうやるんですよ。だからもうほっとけないわけですよ。本当にあなたっておっちょこちょいって。いやおっちょこちょいちゃえ。余裕でババしとるわけ。慌ててやってるわけちゃえ。でまあこうガーハッハこのテレビおもろいなハッハッハ言いながら電源入ってなかったりするわけです。お前それくるくるパーやん。もうつけられるわけ。もういや怖い。そんなやつを部屋おったら可愛くてたまらないわけですよ。でこうガーって抱きしめられるわけです。かわいそうな子やからや。いやもうキャー離せへんってなるんですよね。かわいそうな子やからやね。僕またキューキュー足でごまちゃんや。キュー言いますからもうめちゃめちゃ可愛いですよね。それでやっぱりこう喋りながらでも可愛いとこはやっぱり出していかんといかんね。出してます？こういう仕事の時は出さないですよ。仕事の時は出せへんねん。普段はやっぱり出しますよ。そう。何やお前今日何してたんとか言うでしょ。何してたんやお前。別にずっと言おった。殴らなしゃあねん。ほなもうガーってきますからね。かわいそうな子やからね。キューキュー言いますからね。ほらね帰らないっすわ女。いやそれは危ないからね。ボタンとかでもねあえてこうねこう外してたりするんですよ。それやさぐれこんなん見てもうたまらないわけですよ。私が止めたらな。私が止めたらなと思うわけですよ。これねダブルですから。何がダブルや。ダブルで外れてるっていう。そうもうその辺もっとね普通男の人これ本当盗んで帰ってちょうだい。ってうなずくこれ盗むべき。でねお風呂とかああいう時でもねポコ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 浸かるんですよ。な。もう死ねばそのまま。ほらコンコン何してんのガッとわーってなるんですよ。ムカつくわ。パンとかどつかれることもあるんですよ。この辺とかパン。ねえ本当。動物飼うてる？どうでもないよ。一切？金魚とか熱帯魚とかそういうの見ないんですか？何がおかしい。金魚ぐらいはたまにはおるかもわからんな。何やそれ。おいっ子やないんやから。たまに今の面白いな。
まあね、あなたは家族ありますからね、僕も本当に動物飼おうと思ってるんですけど、なかなかね。何飼いたいの？いや、そうやっぱ犬でしょうね。犬好きみたいな。いやだ、男やでよ。違うんですね。本当に飼いたいのは、もうちょっとこうアップしてみたいなイメージを。本当に飼いたいのは雑種なんですよ。雑種のでかいのが欲しいんですよ。まあでもマンションでしょ。うん。買えないじゃないですか。まあそうですよね。ほら。でまあなんていうかな、掃除機があるからええかなみたいなとこもある。いやいや、犬はおらんけど、まあ掃除機があったらええかなっていう気もする。面白いこと言うな。似てるし。ああ。ダメですか？つなんかこう犬好きをプッシュするよな。もうなんかわからないんですけどね、やっぱりね、すっごい犬が好きなんですよ。犬の中に入りたいと思う。入りたいのはおかしいやん。次々と入りたいっていう気持ちあるやんか。猫でも可愛かったらニーってやりたくなる。それはわかるわな。あのままグチュって中入っていく。入れへんって中入ってニャーって。これまで幾度となくこの世とあの世を行ったり来たりしている松本さんに質問です。はい。人間は死ぬ間際、最後にどんな映像が脳裏に浮かぶんですか？これはお菓子です。いろんなお菓子が浮かびます。いや70や80になった年寄りが死ぬ前にお菓子が浮かぶんだ。浮かびますね。コアラのマーチとか。僕のばあちゃんはね、死ぬ前ポッポが浮かんだ。新しいな。最近やん。トッポが浮かんだ言うて。でもね、お菓子っていうのはやっぱり切っても切れないもんみたいですね。そうなん。でもそんな食べへんで。食べへんからこそなんでしょいやいや、しょっちゅう食うてんねやったら浮かんでもええけどさ。う。まあな。いや口づけ。いやだからもうやめよお前。困ったら純子歌うのやめよ。大丈夫。あなた死ぬ時何を浮かぶか分かりますか？なんかほら事故に遭ったりとかちょっと死にかけたら一瞬なんかこうぐるっと回るとかいうのは聞いたことあるけどね、今までのことはね。でも実際は違うと思うな、僕は。あ、そう？僕はやっぱり死ぬ前っていうのは何か警告みたいなものがあると思うな。ただどういう警告？今死ぬでって急に言われたよって人に言う前にもう死んでしまうだけなんですよ。死ぬでじゃないかもしれないですよ。もしかしたらその下世話な話なんかカラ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 っとなるのがでもそれ分かりやすいよ。なんかこうなって右が前左が前右が前左が前って何やねん。前我前言うな。右が前とか言うそう右が前左が前右が前ね、右が後ろ、それはすなわち右が前左が前ことになんのかもわからないですよ、男の人はね。でもちょっと今俺って言おう思ったらその右が前左が前になってんねんって言おうと思ったらもうそれは絶対あると思うんですよね。いや、ほんなら例えば病気で入院して、病院で死ぬ人おるでしょ。病院で死ぬ人いますね。ああいう人でも来てるんですか？来てますよ。だから家族がバー来た時に右が前左が前それをボッと伝えようとしてあってなる。ほんなら死ぬ前にお父さん私に何か言いたがってた。そんなんちゃうねん。右が前左が前なってんねんって言おうとしてるだけなんですよ。お前それ勝手に今言うてるだけやんけ。でも絶対そういうことはあるんですって。でもめっちゃ分かりやすいけどね。そうなんですよ。もう俺死ぬんやと。そうなのよ。だから僕はもし死ぬ時が来て病院で死ぬことになった時、まあその時に家族みたいなものがいてですよ、こうやってこう見とられるならば、僕はもうパッとパンツを脱がパンツ脱いで見して分かるもんなんかな。右構え左構えやっぱりお父さんの言うてたことほんまやったんやね。おじいちゃん誰？孫おじいちゃん大好き。ねえ、僕この間ほらヘイヘイの時に急に歌されて。はい。
あの時から僕うすうす思ってるんですけど、僕ってやっぱり音痴なんですかね。いや自分ではいや僕は自分では全然思ってないんですよ。平均よりは上やと思ってるんですね。でも違うんですかね。ちょっとまずかったなこの間はな。あんたちょっと上手なったよね、昔に比べてね。ちょっとね。なんでなんでしょうね。慣れちゃいますか。中島みゆき。ごめん、僕は代表して聞くから。誰ですか？中島みゆきの。訂正せえや。何を訂正せえや。おれへんがな。知らんやろ、中島みゆき。中島みゆきの方がおれへん。知らんのに笑うなや。いやいや、おれへんから笑うてんねん。最後の話聞けよ。中島みゆきのお姉さんで中島みゆきっていうのがいるんですけど。なんでお姉さんね名字が一時違うの。名前が違うんやったら分かるけど、お前どっちの中島やなったらあかんやん。それやったら中島やん、こっちは。いるんですけど、中島みゆきっていう人が、あの人の歌であれ何やったかな、男には男のっていう歌があるじゃないですか。なんかドラマのやつやったね。なんかあったじゃないですか。言えない僕ね、あの歌を歌えないんですよ、何回歌っても。というのは歌い出してすぐ終わってしまうんですよ。男には男のふるさとがあるというって終わってしまう。それは間違ってんの？間違ってんの？間違ってるみたいなんですよ。もっと始まりたいんですけど、次まだ女には女のっていかんといかんのですよ。それが僕歌えないんですよ。なぜなんですか？知らんやそんな。多分ね、そこで下がったらダメなんは自分でも分かってるんですよ。でも男には男のふるさとがあるというって言うてもおかしいでしょ。続けられないんですよ。直してください。僕を僕を直してくださいとか、僕を殴ってください。そんなことでなくてええの？いや、歌えないんですよ。やっぱりダメなんですよね。向こうもんは強いんですけど、 U2 とか。俺知らんわ。 U2 とか知らない？知らん。外国の曲なんか別に聞いたって何のこっちゃ分からへんでしょ。いやアラベスクとかもう。古っ！アラベスク知らんやつもおるで、多分ここに。知らんの自分ら。なんで知らんの？興味ないの？いや、古いねん。えら古いねんって。あ、そうなんですか。古いねんって。まあじゃあいいですけどね。そう、なんかどんどんこの客と僕との間に距離が生まれました。いやいや、それはあんたが知っていったら済む話でしょ。おかしいぞそれは。どうなんでしょうね。いやそんなこと言われたって。じゃあちょっとマングローブの話でもしましょう。ニュースのあれが扱いが僕ようわからんんですけど、雪山みたいなのたまに冒険家みたいなのが行くじゃないですかね。この間も誰かね遭難して亡くなってたね。亡くなったでしょ。焼いたらええやん。何を？そんな雪山行くの？そりゃそうや。やろ？勝手に行ってさ、勝手に寒い言うてなんかものすごいチャレンジャーみたいな感じに扱われて、なんかこっちええ人みたいな感じに扱うじゃないですか。でその2日後、次の日かな、こっち鉄塔みたいなの登ったおっさんがいたんですよ。このおっさん逮捕されてるんですよ。なんで？チャレンジャーとしては一緒やん。効果だけの違いやん。もっとみんな拍手送ったったらええやん。手錠かけられてんの。弾が取れへんわ。じゃおかしないあれ。いやでもそれは何や、建造物なんとかって勝手にそんなの乗ったりとかしたらあかんっていう法律でしょ。勝手に乗ったらなんであかんねん。いや、そんな自分のもんじゃないっていうことでしょ。自分のもんじゃないもんに乗ったらあかんのか。その場限りで乗ったらあかんってことか。どういうこと？一夜のあれで乗ったらあかんってこと。いや、そんなこと言われたら愛がないと何にもできる。それは法律やんか。
か、そういうことしたらいかんっていうのは。だから外国のなんか変なおっさんもいっぱい乗ってるやん、いろんなとこ行って。雲男とか。そうそう雲そう。男やったっけ。おい、そっちにいろんなとこでパクられてるがな。そうや、おっさんぐわー上に登って、それでもう上で取り押さえられて思いっきりとつかれてたから。何にもスパイダーマンでもあれへん。強い。めっちゃ弱いよ。ものすごい痛がってたもん。あれも素晴らしいことやと思うで、あんな鉄塔誰も登りたないやん。いや、というかそれがっておかしいやん。登らんでええわなんちゅう話したの。最初からなんで登るのんちゅう話。そんなん言うたらエベレストはなんで。いや、だからそれもそうや。それ行かんでええやん。だからもう全員芝居だったらええんですよ。だからエベレストでもうわー上まで来たら上で思いっきり芝居だったんだよ。いや、しばくやつはどこにおんねん。ずっとエベレストでいますから。そんなもんお前。そら来んなよ、おら俺はお前誰がやんねんっちゅう話。そらあんまサップよ、おらプロジェクト X してる、NHK でやってるごっつドキュメントのね、なんかこっち泣いてまうんですけど、あんなんでもうまいことその鉄塔に登ったおっさんをやったら泣けるんですよ。結局は扱い次第なんですよ。おっさん登るおっさんちゃんと扱って泣けるかな。泣けるやろ。上半身裸でしたよ。いや、裸と泣けんの関係ないやんけ。それ乳首にしてるわけですよ。言ってたの。今まさにこうなった瞬間でしたね。何が？お前と俺との気持ちが入ってる。捨て犬や捨て猫を見つけると放っておけないという心優しい松本さんに質問です。はい、これマジですけどね。先日捨てゴリラを拾ったそうですが、ゴリラを飼い始めてみて分かったゴリラの変な習性があったらぜひ教えてください。いや、まずそのゴリラを拾ったというの拾ったというのは少し誤りがありますね。どういうこと？預かったって言った方が早い。どれぐらいのゴリラ？どれぐらいのゴリラっていうのは大きさ。大きさ、大きさ言われてもね、それどっからどこまで大きさと言えるかどうかは。違うの、こんなもんやとかこんなもんやとか。大体主演のおっさんぐらいですよ。ちょっと呼んできて。目安が分かれ。目安がここの主演のおっさんとは言うてへんがな。大体みんなの描いてる主演のおっさんぐらい。大体みんなのこれぐらいある。まあ人間サイズですよね。でかっ。ゴリラでしょ？ゴリラですよ。うん。誰から預かったの？親ゴリラからです。親やと思いますよ。これ断定したらいかんけどね。そいつより大きいやつにお願いしますって言われたから、あれは親なんでしょう。ゴリラの変な習性があったら教えてください。まずね、こたつをすぐ切りますよ。それおもろいな。なんか寒いな思ったら、またお前で、いまだに冷蔵庫のブツンブンっていう音にも絶対見ますよ。そらゴリラやなかったって見るやろ。この2点だけはずっと変わらない。あとはうんこする場所は覚えたり、マウンティングがちょっと減ったりとかはあるんですけど。マウンティングってマウンティングじゃないですかね。そうなん？あれマウンティングって言うんですよ。そうなんや。あれマウンティングって言うんですよ。ゴリラ面白いですね。でも犬やあんなんとはやっぱり違いますもんね。そんなん別に人間とあんま変われへんねんから、ババカってトイレでやらしたらええじゃん。うんこですか？うんこはね、やっぱり流れないですよ。ものすごいほんまに蓋閉まれへん。蓋流れへんってそういうこと？そんなババこくわけないやろ。ものすごいんですよ。ほんで蓋閉めやがったから、蓋開けたら蓋についてんの。それぐらいなんですよ。もうグラスもね、よう見よるんですよ。なんでやろ。あろたでそれ言うてんねんけど。
で認めといてくれたらええねんけど、世の中のブサイク、多くのブサイクは自分がブサイクだと思ってないじゃないですか。例えば、そいつが50点ぐらいの顔やのに、ルックスやのに、自分で50点っていうことを把握できてるやつなんておれへんやろ。例えばお前男として顔だけで言うとほんまに30点ぐらいやんか。お前自分で30点、そない言うても俺50点あるわって思ってるやろ。それがいかんっちゅう。そういうお前見てると俺は腹蹴って逃げたなんねん。なんで逃げんの？お前何点やと思ってる？自分のこの顔。80点ぐらい。だから50点の罪があるわけよ、お前にも。36戦に80いうことは50そうそうそう。増しとるやないかと、勝手にお前が。そうそう、お前が勝手に増しとるやないか。この怒りが俺は50の怒りとなって俺のカントリー台風台風が忘れとるやないか。自分の技忘れとるやないか。カントリー台風ね。そうそうそう、台風かけたろかいっていうことになるわけですよ。お前が30点はみんな思ってんねん。俺いろんなとこから聞くよ、浜ちゃんって30点だよね。おい待て、どんな会話の中で俺が30点なの？どういうトークをしてんねんそれ。飛行機乗ったら機長も言うてた、アナウンスで。今気流の悪いとこを通っております。まあそれにしても浜ちゃんって30点俺30点もう構えへん。もう腹蹴ってもうてもええ。お前何点？お前自分で何点や思ってんの？人をそうやって点数とかつける。いや俺はだからそういうルックスで勝負してないからね。そんなんどうでもよ。お前自分で何点や思ってんの？ぶっちゃけた話。いや当たり前やないかそんなの。どこまで入れんの？顔だけ？それかこのほんまに真っ赤なボディ開かない。いやだからお前俺の30点は何や？総合得点30点か。いや顔だけ顔だけ。あほんなら全体入れてくれや。全体入れる？全体入れたら30点や。え？増えてないやん。そう増えてんよ。足してや足なんでして。増えることあろうかお前。ちょっと向こう見てふわって振り向いてみ。30点。やばいか何やっても分かんのか。まあええわ。お前ほんならもう松本人志でええわ。何点やねん。ぶっちゃけた話します。85。ええけどしゃあないですよ。何がしゃあない。ただお前はその自分がそれだけハンディキャップを背負ってるからかなりのハンディ。だってもう生まれた時からバンカーから始まったわけですから。君ちょっと待って、ほんならちょっと待ってや。もうほんまな、これほんま失礼だけどな。何ジミーちゃんはあなたの目からはもう何点ぐらいになってんの？ジミーはね、みんなが言うほどきつくはないと思うよ。40ぐらいじゃない？ちょっと待って。いやいや、ほんまにほんまにほんまに。お世話になりました。待て、俺30点でなんでジミー40点や。もう書いたりお前がなんでそんな点数低いかっていうと、まずお前はなんかっていうかその医学に頼った部分があるじゃないですか。これ一番罪重いからね。いやちょっと待て。バイオテクノロジーなんだよ。何もしてないって何回言わせねん。俺より踊ってるやつは誰がおる？お前より劣ってる、山ほどおるやろうけど、まあそういう人。お前より下かどうかわからんけど、お前ぐらいの人今パッと頭が浮かんだ。誰？オグちゃん。やったー。ほんまこと言うか？何がそれ何？ほんまのこと。ルックスだけね。自分の？自分の、はいはいはい。 70ですよ。ああ、そうそうそう、65。これは譲れんぞ。65やとせや、増してた20は何やねん。やらしいよな。いや、なんかやらしいっていうか、もうなんかもう切なかったんや。待てよ65で増さな切ない？わし何点やからとんの。半分ないねんば。せめてお前40後半やったら俺も。ほんまことここもうほんまこと言うか？いやいやだからまあそれお前の評価何や。30。